日本を代表するストライカーとして急成長を遂げている高原直大。その高原が日本を飛び出し、新たな挑戦の場を求めて異国の地を踏んだのは8月1日。正式なオファーが届いてからわずか5日後のことだった。高原が降り立った地はアルゼンチン。過去ワールドカップ優勝2回を誇り、世界的なスーパースターを数多く輩出しているサッカー王国。そのベースとなっているアルゼンチンリーグは、華麗な個人技を主体とする南米の中でもより激しさを求められるリーグとして知られている。高原が移籍したボカジュニアーズは、あのマラドーナ、カニーヒア、そしてバティストゥータラを生んだクラブ。リーグ優勝は22回、現クラブチーム世界一と、まさに名門中の名門である。慌ただしさの中で契約を交わした高原。この時点ではアルゼンチンのサッカーに慣れ、試合出場を果たすにはまだまだ時間がかかるという見方が強かった。しかしストライキの影響から2週間遅れたリーグ戦の開幕、その間でのプレーが認められた高原は、後半29分、アルゼンチン1部リーグに日本人として初めてピッチに立った。ゴールに向かう気持ちを前面に押し出す。シュートを打つことはできなかったが、そのプレースタイルは辛口の地元メディアからも高い評価を得た。そしてホームでの第3節、先発メンバーには高原の姿があった。そこには開幕2連敗の流れを変える期待が込められていた。高原は期待に応えるべく積極的にシュートを放っていく。角度のないところからの鋭いシュートで地元サポーターをうならせた。激しい当たりで知られるアルゼンチンリーグ。高原も例外なくその洗礼を受けていく。さらに初先発という緊張からか、消極的なプレーも見せてしまう。しかし前線からローを惜しまずボールを追い続ける気迫。チャンスに見せたゴールへの貪欲な姿勢で、厳しいゲームの中でも確実に存在感を示していった。後半12分、この試合最大のチャンスは高原のもとに訪れた。バロスケロットからのパスを巧みなトラップ。思い切り振り抜いた右足にはジャストミートせず、ボールはポストへ。初ゴールはお預けとなった。大きな拍手の中、後半27分に交代。時間的なハンデがありながら掴んだ先発出場、そして感じさせてくれた大きな可能性。高原はサッカー大国アルゼンチンで新たな一歩を踏み出した。そしてアルゼンチンでは高原がついに先発出場を果たしたが、なんとチームは未だ勝利できず。昨年世界ナンバーワンに輝き、数々の栄光をもたらしたボカが低迷の危機に。 OB で熱狂的なボカサポーターのマラドーナも歯がゆい思いであろう。高原がそのボカの救世主になれるのか。サポーターたちの期待は日々高まる。メディアも高原に大注目。そうなれば当然グッズも登場。ところで売れ行きは？あ、mira, fue una revolución Argentina. Gracias a Takahara, estamos vendiendo muchas más camisetas de las que se vendían antes. ¿Cuántas vendió? Y hemos vendido 90 ya. ジェスも先発市場の可能性は高い。さあ、次は初ゴールを見せてくれ、タカ。まあ今非常に自分自身も楽しいし、とにかく自分は思い切ってどんどんいいプレーを、いろんな経験をしていきたいと思いますけどね。